ヤギ、超折れてるよこのヤギ。書いてあげるのそれで。あんずちゃん気に入ったんだ。あんずちゃんいい迷惑。この子しかいないんだもん。ちっちゃいのがね。あんずちゃん嫌がってない？しつこいって嫌がってない？ちょっと私逃げたいんだけどって感じるんだけど。もう嫌なの、これ。